競馬のカブトムシです。今日ですね、実は朝1本動画を上げたんですけども、こちらの動画がですね、冒頭のこんばんはという挨拶にもあるように、今日の夜8時に上げるつもりだったんですけども、朝の8時に公開してしまいました。そんなにですね、早く上げても普段見てくれるみんなは、見ないんじゃないかなということでですね、この動画では最初の動画に加えですね、私の本命馬を軸にしていただくための追加の根拠をお伝えしようと思います。私の本命馬 D プロセスですが、デビューの時からですね、3戦が先行、その後5戦が差しや追い込み、前走がですね逃げの競馬をしておりまして、前走は56キロというハンで、また先行馬に向かない展開にもかかわらず、圧勝と言ってもいいほどの勝利を収めております。ということでですね、改めて、私は牛 P 説を、本命にしようと思います。一部伏せ字にしているのはですね、元々の動画を見ていただきたいからです。今回は今は一つしか根拠を言わなかったんですけども、詳しくはこちらの動画を見てください。チャンネル登録も合わせてお願いします。以上、競馬のカブトムシでした。